社のローゼンタール氏が大谷の MVP について言及。ドジャースサンデー W ソックス、日時間25日シカゴドジャース、大谷翔平投手は2年連続となる MVP を獲得できるのか。米メディアの敏腕記者が言及。大谷の偉業の可能性についてわかりませんとしながらも明かした音とは。24日、日時間25日の米ポッドキャスト番組、ファウルテリトリーに、米、メディア、ジ・アスレチックの敏腕記者、ケン・ローゼンタール氏が出演。同氏は DH だけの出場で、大谷は MVP を獲得できるでしょうか。ムーキー・ベッツが怪我をしてから、この話題が日に日に、現実味を帯びていると呼びかけた。DH の出場だけで MVP を獲得した選手は一人もいません。大谷が獲得したという人はいますが、二度の MVP を獲得した時彼はピッチャーも務めていました。可能だと思いますか？という質問に対して私はわかりませんと答えます。デビッド・オルティス氏は2003年から2007年まで5年連続 MVP 投票のトップ5にランクインしました。他にもフランク・トーマス、ビクター・マルティネス、そしてヨルダン・アルバレスといった選手がトップ5入りをマークしました。同氏は歴代のメジャーを代表する DH プレイヤーの名前を並べた。その上で DH の選手を MVP に投票するのは大きなハードルになります。攻撃、守備、走塁の要素が加味される、王の成績が評価される時代に DH の選手が MVP を獲得することは可能性が低いですよ、説明した。王は打撃や走塁、守備、投球を総合的に評価して、貢献度を表すセーバーメトリクスの指標。米局 ESPN の王の1位は、ガナー・ヘンダーソン、オリオールズの王 5.6 デフ、守備王 1.1。2位は、アーロン・ジャッジ、ヤンキースで王 5.2 デフは0。3位が、大谷で王 4.4 デフはマイナス 0.7 となっている。DH の大谷に数字上の不利を伝えながらも、ローゼンタール氏は、でも、それができる選手がいるとしたら、大谷です、と意味深に締めくくった。野球界の常識を打ち破る活躍を示してきた、ユニコーンへ期待を寄せた。フルカウント編集部。